豊明夏祭りの協賛は株式会社鳴海カントリークラブ、アルメック株式会社、株式会社名機工、愛知ホイスト工業株式会社、株式会社和田工業、株式会社宮地鉄工、株式会社豊か、神谷建設株式会社、株式会社サンフレッシュブルーム、株式会社 SS、 サンフラワー発展会、ほか多くの企業から協賛をいただきました。詳しくは豊明夏祭りホームページ、 SNS をご覧ください。はい、よろしくお願いします。はい、行ってきます。コロナ禍でただでさえ暗い時期ですので、皆さんが、明るく元気よく、なってもらえるようにしっかりと事故のないよう花火を上げたいと思います。で、ここが導火線になるので絶対ここを濡らさない。塗りじゃあ私が塗ります。はいはい。ゆっくり止めてください。落としちゃっていいですか？あ、いやもうあれやね。今ね、レベル違うから。はい、離さないで。入れるのは冷房の。確かにな。これ、あと誰が。会です。コロナが終わったらマスクを外して笑い合い、思い切りはしゃいで楽しい思い出を作りたいです。コロナに負けるな。中央小学校児童会です。コロナが終わったら体育館にみんなで集まりたいです。そして校長先生のお話を聞いたり歌を歌ったりして他の学年との仲を深めて楽しく過ごしたいです。コロナが終わったらマスクを外してみんな笑顔で遊んだりパンで給食を食べたりしたい。コロナに負けないぶつかけ小学校児童会イエーイ。大宮小学校児童会です。コロナが終わったらマスクを取ってみんなで遊んだり歌ったりしたいです。私たちは伊崎小学校児童会です。コロナが終わったらやりたいことは調理実習や
流しそうめんやたこ焼きパーティーをしたいです。木崎小学校児童会でした。部活の大会がしたい。マスクを取って話したい。大事な仲間の笑顔が見たい。こんにちは。豊明中学校生徒会役員です。コロナが終わったらディズニーランドに行きたいです。ユニバに行きたいです。フランスに行きたいです。イエーイ。高井中学校生徒会です。私たちは文化祭の時に全校生徒が同じ場所で歌を歌ったりステージで盛り上がったりしたいです。高木中学校の生徒会執行部です。コロナが収まったら毎日を全力で楽しんで笑いたいです。花火あげるぞ。あいつのいないこの日々の中、良き思いは懐かしいと思えた。書き残したかした声はまたいつの日か、またいつの日か。苦しみの中美しい日を見た。ないと思ってた、いないと思ってた。またいつの日か、またいつの日か。やり残した断り直せばいい。倒れるのは負けじゃない、負けることはダメじゃない。綺麗じゃなくてもいいさ、派手に泣いてもいいさ。俺たちなりの世界が世界でもしょうがない。決めんなって限界、諦めんなチャレンジャーズ。終わってね言っちゃうぞバカ野郎。出しゃばる批判はこの野郎。踏み出しただけでないさ、信じるぜまだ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 。立ちはだかる壁にはラリア、勝ちこだわる女神にはこびな。もう一度チャレンジャー、立ち上がれ勇気のアベンジャー。そうさ堂々と一途に拳上げてケーリングいい。叫ぼう遠くまで声届くまで。またいつの日か、またいつの日か。やり残した断り直せばいい。倒れるのは負けじゃない、負けることはダメじゃない。綺麗じゃなくてもいいさ、派手に泣いてもいいさ。俺たちなりの世界が世界でもしょうがない。決めんなって限界、諦めんなチャレンジャーズ。俺たちならやれんじゃない、俺たちだからやれんじゃない。夢は覚めない、俺たちに限界はない。決して止まない雨はない、決して明けない夜はない、決して咲かない花はない。我らチャレンジャーズ。届いたらいいよね。子供の頃に見ていた夢を形に、私なりに思うままに生きていけるなら。好きなことに好きなものにしか新しい朝に新しい私に出会う。期待は願いではなくなってた。本当の意味でダメージとは自ら自分を避けることだ。そこに立っていても痛みはない、無傷の君に成長はない。見えない明日に挑むことはここにある今に挑むこと。悩むことは負けじゃない、逃げることに負けじゃない。揺れることは負けじゃない、去ることに負けんじゃない。おめえだおめえだおめえだけの人生だ。俺たちならやれんじゃない、俺たちだからやれんじゃない。夢は覚めない、俺たちに限界はない。決して止まない雨はない、決して明けない夜はない、決して咲かない花はない。我らチャレンジャーズ。
sunshine Crack my sunshine Crack my sunshine